世界で最も賢い男の惨めな人生。これはある日のアメリカの新聞の見出しなんです。この記事で書かれている男の名前はウィリアム・ジェイ・サイディズ。彼は1898年4月1日、ニューヨークで産声を上げました。父親は心理学者で、母親は元医師というかなり優秀な家庭に生まれたウィリアム・ジェイ・サイディズ。両親の優秀な遺伝子を引き継ぎ、その才能は早すぎるほどに開花するんです。なんとウィリアムは生後6ヶ月にしてアルファベットの全26文字を完璧に言えるようになっていたんです。それだけではとどまらず、1歳半では新聞を読めるようにまでなっていたんです。さらには2歳になる頃にはラテン語を、3歳でギリシャ語を完璧に習得。それも誰の力も借りずに自分の力のみで勉強し身につけたんです。その後も知的探求心はとどまることを知らず、様々な学術書を読み漁り、大人顔負けの知識を身につけていくんです。その結果、なんと11歳にしてハーバード大学へ入学。これまでの歴史でハーバード入学者の中では史上最年少の生徒になったんです。この時ウィリアムの IQ が心理学者により計測されました。その結果、彼の脳が叩き出した IQ はなんと300だったんです。 IQ300 の天才ウィリアム・J・サイディズ。想像もつかない頭脳を持つ男から見える世界とは。そこには天才がゆえに歩まざるを得なかった波乱万丈の人生があったんです。はいどうも、依然として滑舌が悪いケンちゃんです。どうも、上から読んでも下から読んでもやみやみこです。いや、小宮や、IQ300 ってね、もう高すぎて、ピンとこないですよね。ピンとこないよね。なんかあんたがコメント欄でかっこいいって言われてるのぐらいピンとこないわよね。やみこさんのファン多いからひがみ始めたわよ。少ないみんな求め始めたわよ、ケンちゃんが。ちょっとぐらいさ、俺のこと応援してくれる人いてもいいじゃないですか。それはありがたいわよ。この皆さん、少数の皆さん、ありがとうございます。このね IQ300 の頭脳の誕生の裏にはね、両親の教育っていうのがね、大きく寄与していたんです。それではね、これほどの天才が一体どうやって生まれたのかを見ていきましょう。超英才教育と数々の偉業。IQ300 の頭脳を生み出したのには、両親の教育方針が大きく影響したというんです。ウィリアムの父であるボリス・サイディズは、ハーバード大学で心理学を教えるとともに、精神分析家として多数の著作を残すほどの優秀な心理学者だったんです。また、母のサラは学校教育を受けたことがなかったにもかかわらず、夫、ボリスの個人授業を受けて医学を学び、医師となるんです。っていうわけで、両親ともにね、桁外れの頭脳を持ってたんですよね。まさにサラブレッドって感じ。そんな秀才な夫婦はあることを確信していたんです。それは自分たちの子供に正しい教育をすれば絶対に天才に育つということ。母のサラは子供を天才に育てるべく彼の教育に専念することを決めます。早期の英才教育によって彼の人格に知識欲を植え付けようとしたんです。教育に専念するため医師としての仕事を辞めさえもしたんです。さらに夫婦はウィリアムの教育にあたり一つの取り決めをしたんです。それはウィリアムには一切の罰を与えないということ。これにより彼の学習意欲は向上していくと考えたんです。そんな英才教育は生まれてすぐに実行されたんです。夫婦の行った教育は一見すると変わったものだったんです。赤ん坊のウィリアムが寝るゆりかごにアルファベットのカードを吊り下げたんです。一見するとそんなに意味がないように思えますよね。しかしこの手法はウィリアムに絶大な成果を与えるんです。なんとウィリアムがアルファベットをマスターしたのは生後半年のことだったんです。半年って本当それありえんのそれ？俺よりちょっと早いよ。いやあんた早すぎよそれ。ウィリアムの成長はこんなもんじゃないですよね。なんと生後8ヶ月にもなるとアルファベットだけではなく英語による会話もできるようになったんです。その頃には母のサラに対して僕は動くものが好きだと自分の考えをはっきりと主張したんです。ちょっと怖えな。そんな凄まじい成長を見せるウィリアムに父ボリスはさらなる教育のためウィリアムの4歳の誕生日に贈り物としてガリア戦記をプレゼントしたんです。この本の著者はユリウス・カエサル、古代のローマの政治家で才は投げられたなどの名言で有名な皇帝の語源となった人物なんです。そしてガリア戦記は彼が自らの手で書き記したガリア戦争の遠征記録であり、全8巻からなる大作で大人でも読むのに苦労する代物。しかもこの本はラテン語で書かれたものだったといいます。そしてウィリアムはこの本を難なく読み終えたんです。なぜ4歳というファッキーな年齢でこんな
な難しいファッキンな書物をファッキンして読むことができたのでしょうか。ファッキン。そう、ウィリアムには驚くべき言語習得能力があったからなんです。この頃になるとウィリアムは英語の他にもすでにラテン語、さらにはギリシャ語までも習得していたんです。もうね、日本語で精一杯です。それからウィリアムは8歳までにロシア語、ヘブライ語、フランス語、ドイツ語の累計7つの言語を完璧に習得。さらに同時期には解剖学に関する学術論文をあらゆる言語で執筆したとも言われています。意味がわかんない。ウィリアムの異能ぶりはこれだけでは終わらなかったんです。彼が残した功績は言語の習得だけではなかったんです。ウィリアムはなんと新たな言語を発明したんです。いや、ぶっ飛びすぎ。嘘でしょ。まあ僕界隈ではまあなくはない。言うと思ったのあんた。なくはない。私も開発しましたって言うと思ったの。なくはない。あんたも開発したの。ちょっと喋ってみてよ、新しいね。その言語はベンダーグッド語と名付けられたんです。この言語を見た言語学者によると論法などもかなり正確で完璧だったそうなんです。学者から素晴らしい言語だと称されるほどのオリジナルを子供のうちに開発したというんです。これほどね天才なウィリアムの人生なんですけど、普通に考えたらね順風満帆にいくと思うじゃないですか。まあでもね、天才がゆえの苦しみっていうのもあったんですよね。まあ僕もねあるんですけど、あんたまだ言ってんのね。まあどんなね苦しみにね苛まれたと思いますけど、好きな女の子のリコーダー舐めたのでしょ。それお前私女性だからそんなことしないわよ。あんたでしょ。あんたやってたんでしょ。正直に言いなさいよ。さすがにせん。ちょっと妄想したことあるけど、さすがにせん。妄想してただけでキモいわね。本当にこれはやったって思われたくないからね。みんなやったってことで。お前俺の味方も言ってくれ。天才少年の苦悩。ウィリアムは8歳になる頃には世界一の頭脳が集まる大学であるハーバード大学の願書を提出。この頃のウィリアムはハーバード大学に入学するのに十分な学力を備えていたんです。意味がわかんないわ。しかし8歳というあまりの若さに大学側の受け入れ体制が整っておらず、大学側が入学を拒否。しかしその後も独自で学習を続け、11歳で再度ハーバードに志願して入学を許されることになったんです。この時彼は史上最年少のハーバード大学の生徒になったんです。そして彼が12歳の時のこと、彼は科学者や記者たちの前で初めて講義を行い、高く評価されることになったんです。1914年、ウィリアムは16歳でハーバード大学を卒業まで常に成績優秀で、どの生徒も彼にはかなわなかったというんです。しかしね、ウィリアムの人生っていうのはここがね最高到達点だったんですよね。ここからねウィリアムの人生はねどんどん下り坂を下っていくんですよね。ほんと僕の滑舌みたいに。大学卒業後、そのままハーバード大学の大学院に進学。彼はこのまま優秀な学者として順風満帆な人生を歩むつもりだったんです。しかし天才がゆえの苦悩を味わうことになるんです。大学院でも成績は相変わらず超優秀。しかしそこで待っていたのは彼の優秀さを妬んだ周りの生徒からのいじめの日々だったんです。それを見かねた父ボリスの計らいによってウィリアムは大学院を辞め、テキサス州ヒューストンの名門ライス大学の数学教育助手を兼ねた博士研究職に就くことになったんです。しかしそこでの生活も思うようにいかなかったんです。ウィリアムは常にあることを感じていました。講義をする相手は自分よりもはるかに年上でありながら、自分の頭脳についてくることができない生徒たち。彼らがなぜわからないのかがわからない。そんな悩みに大きなストレスを抱えてしまったんです。その結果、1年も経たないうちに辞職することを決めたんです。その後、1916年、彼は18歳でハーバード大学ロースクールに入学。ここでも IQ300 の頭脳は健在。やはり優秀な成績を収めるんです。しかし再び知性に嫉妬した人々から様々な嫌がらせを受けることに。度重なるストレスにウィリアムの精神は不安定になり、入学から3年後の1919年3月に中退することになるんです。そして中退後のウィリアムの人生はさらに悲惨なものになっていくんです。まだ落ちちゃう。中退後ウィリアムはこれまでのような学問ではなく政治活動にのめり込んでいったんです。反徴兵パレードに参加し、若者を社会主義に扇動。かなり過激な行為にも手を出します。天才的な頭脳以外の方法で社会に対する不満を訴えるウィリアム。彼の間違った選択は彼をどん底に突き落とすことになるんです。過激な政治活動を続けた結果、ウィリアムはなんと逮捕されてしまったんです。
彼に言い渡された判決は懲役18ヶ月。ウィリアムは刑務所行きを覚悟したんです。しかしウィリアムに救いの手が差し伸べられます。彼を助けてくれたのは両親だったんです。あったかい。両親はウィリアムの社会的重要性を主張。そのおかげで刑務所に収監されることは免れることができたんです、ね、これもおかしいけどな。しかし一度は逮捕され両親に救われたにもかかわらず、彼の社会に対する反抗心は収まることがなかったんです。天才すぎて周囲に馴染めなかったウィリアムなんですけど、両親によってね、このウィリアムは助けられたんですよ。この後ね、どうなっていくんでしょうか。滑舌が悪くなっちゃってね、俺かお前、裏側矯正始めた俺かお前。それ逮捕を経ても社会の憎しみが消えなかったウィリアム。ここからね、更生してね、まともな生活へというわけにはいかなかったんですよ。社会への反抗心が収まらないウィリアムに対して両親はとある強硬策に出ます。その行為とは別荘に1年間幽閉することだったんです。怖えな。両親はウィリアム自身の過ちを悔い改め、再び学問の世界で活躍してほしいと考えたんです。しかし幽閉から解放されてもウィリアムは心を入れ替え、再び学者としての人生を歩むつもりは毛頭もなかったんです。両親やこれまで携わってきた学問の世界に嫌気がさしていたんです。そのため新たな人生を歩むべくニューヨークで頭を使わない安月給の事務仕事に就くことにします。ここでの彼は優秀な頭脳を持ちながらも仕事の成績は振るわなかったというんです。そんな生活をしながらも少なくとも8つの匿名を使って歴史や趣味、ブラックホール理論など幅広い分野の本を出版していました。なぜ彼はこの時ね、わざわざ偽名を使わなければならなかったのでしょうか。史上最年少でハーバードに入学したにもかかわらず、周囲の期待に応えることもなく失落していったウィリアム。そんな彼の人生に目をつけたマスコミは面白おかしく書き立てたんです。その内容は何も達成できなかった天才児、今や在庫管理の仕事に泣く、世界で最も賢い男の惨めな人生、燃え尽きた数学と語学の天才といったひどいものだったんです。このことをプライバシーの侵害だとしてウィリアムはマスコミを提訴。しかしそこで出された結論は衝撃的なものだったんです。なんとウィリアムは公人という扱いになったんです。芸能活動を行っていなかったウィリアム。しかしただ天才すぎるということで注目を集めた彼はすでに一般人ではないという認識になったんです。そして好き勝手メディアに取り上げられるのも問題はないという判決が出されてしまったんです。これに対してウィリアムは7年もの間裁判で争うのですが、最終的には負けてしまいます。その後間もなくして1944年、彼は脳卒中により46歳という若さで死亡。その時は無一文で完全な社会不適合状態に陥っていたんです。そんな彼の晩年に交流があったある人はこう語ります。彼には孤独な独り者にありがちな慢性的な悲痛さが漂っていたと。天才であることが必ずしも幸せな人生につながるとは言えない。ウィリアムの一生はそんな非常に悲しい結末を迎えたんです。いやかぶっちゃっていやまああれじゃない、あんたもさ、世間的には天才って言われるかどうかわかんないけど、頭のいい早稲田大学じゃん、天才ならではの苦悩とかないの？あんたのこと天才って言いたくない、なんかこのウィリアムって両親がねちゃんと育ててたから、IQ 高くなったとか、ハーバード行ったとかあるじゃないですか、それはね絶対あるんですよ、環境って、環境あるわね、でもここなんですよ最終的に人生って、なんでかっていうと、僕ね全然本当に勉強の環境恵まれてなくて、なんかそもそも大学行くのにそこまでなんか時間無駄じゃねみたいな家だったんですけど、ある日大隈重信の銅像をね見た時に、早稲田っていうね大学がね東京新宿なんですけど一目惚れしちゃって、絶対行こうって思ったんですよ。それがねこう僕の道になったんですよね。そしたら、結果ねちょっと二浪しちゃったんですけど、二浪の末に早稲田大学に合格することができたっていうのがあるんで、二浪の期間中ずっと頑張れたのは、あんたの言うハート、まあでもそうっす、結構でも辛かったですけどね、目的達成できたんですよ。時間かかったんですけど、で環境は時間の多少誤差とかは生んじゃうし、人間ってこう生まれながら不平等じゃないですか。なんかでもそれずっと文句言ってもしょうがないじゃん、手持ちのカードでね頑張るしかないんですよ。なんでこんな熱い話してるの頭がいいとか悪いとかね、頭がいいから幸せなのかとかいろいろ考えさせられるところであったと思うんですけど、環境は人を変えるし、でも環境に人は屈しないっていう、なんかこの大きい2つを学べた動画だったのかなと思います。はい、結論、あんたは、私みたいな天才じゃないってことね。IQ299 なんでまだ言ってるわ、これ。
ネル登録と高評価よろしくね。